昨日はかなり酔ってたらしい。メイクもそのまま記憶も怪しい。雨の御堂筋を昼でまたぎ、腐れ縁同士で拾ったヘイタクシー。とりあえず疲労目覚まし、テーブルの上には2本目のワイン。濁ってく味、色、匂い、形、隣の寝顔も気取ってた割に。あ、起きた。で、用件は何？聞こえへんふりで急ぐ背中に一枚一枚名残をし、ソニーお釣りを吐き出し、自動生産機で今さら本命が何？言うまでもないし、聞くまでもなし。二号線そいしみたれた部屋で火をつけた屋に富の上話。なうちってそんなに都合のいい女かな？一人じゃいられへん寂しい夜やから、お願い別れは切り出して、あなたからありがとう今まで。謝らんといてよ、思い上がらんでよ。遠く見つめる視線がきついわ、他の誰かとやってよな。いや一人で勝手に盛り上がらんでよ。悲しませてしまうかもしれんわ、って何目線のセリフなんよ。マジな顔で言うなや、また会えるとか、それってまたまたがれるって意味や。夜逆って朝帰るだけやのに、すかすなぼかすなや、なえるって楽なだけが取り柄やったのに、マジならんのが起きてやったのに、ってあんなにも教えたったのに、不在着信起きてが身代わり。なうちってそんなに都合のいい女かな？一人じゃいられへん寂しい夜やから、お願い別れは切り出して、あなたからありがとう今まで。一晩で終わってもいい関係、うちは2番それとも3番って面倒いからもう4番といて、区切ってた線は5番のレベルもはみ出した、あんた6番って7番手のくせにアバンで、結局うごうらシュート変わらんね、はよ押してフロントの9番目。はよ押してフロントの9番目。うちってそんなに都合のいい女かな？一人じゃいられへん寂しい夜やから、お願い別れは切り出して、あなたからありがとう今まで。ごめんなわがままで。